んでごらん、噛んでごらん、噛んでごらん、噛んでみて、はい、噛んでみて、はい、これもう、痛くないんだけど、噛んでみて、しつこい、はい、はい、しつこいぞ、しつこいぞ。聞いたことないから、聞いたことない声で。しつこい、しつこいぞ、しつこいぞ。